小中学校のエアコン設置、急いでやらなければなりません。うちは年2、3校の実施予定と聞いていますが、これでは全30校、10年以上かかる。今年の夏もとんでもない暑さでした。エアコンのない体育館で体育はできません。子どもたちも先生も熱中症になってしまいます。体育館は災害時の避難所にもなります。エアコンのない体育館に避難することもできません。エアコン設置を一気にやる。山中和志、全力で頑張ります。どうぞご支援とは大きく広げていただきますようよろしくお願い申し上げます。